か、そういったところも評価されるべきなのかなと。あの日は得点じゃなくて笑いをたくさん取ってましたからねさあ頑張ってほしいと思います、左から右にエンドを取るのが赤のユニフォームカツピーヤ選手、そして右から左にエンドを取るアウェーのユニフォーム紫色のユニフォームがベリースタッド選手、アーセナル VS アーセナルの直接対決ということになります。実際のサッカーではもちろんこれはありえないわけですけども、はい、同じチームを両選手が使うことで、うん、同じ選手でもフォーメーションだったり組み方、はい、プレーの仕方でこうも変わるのかというのが面白いウィニングレベルの楽しみ方の一つでもありますよね。そうですね。さあ前半立ち上がり5分というところ、この時間ベリースタッドの選手右サイドから仕掛けます。右サイドからこの辺りカツピア選手うまく、ね、あのドリブル、自分の選手は常にパスコースを切りつつ、まあ、相手がちょっと体勢苦しくなったところで一気に詰めていく、いい守り方してますからね。本当に本人守備が結構自信があるというのを言ってたので、相手の攻撃をうまくシャットアウトしてからこう素早いカウンターなどを沈めたいですよね。さあ浮かしてきた、ムヒタリアスってこれは相手ボールになります。ベリースタッド選手サイドを変えてイオビー、前に選手が走っている、ドリブルでキープして右サイドからどうする、戻して仕掛け直します。結構ドリブルであのベリースタッド選手振ってるんですけども、相手のディフェンスを崩すよね。ただ勝家選手がうまく我慢できてるんで、なかなか崩れてない、うん、あそこで飛び込んでいって剥がされると、そこで1枚手薄になりますから、ちょっと危ないシーンになるんですけども、しっかりと対応できてますから、うん、そうですね、あまり突っ込みすぎないっていうのは本当に大事なので、そのあたりうまくできてるのかなというふうに思いますね。ただあまりにも距離を空けすぎるとフリーにさせてしまう、このあたりの距離感っていうのは難しいんですよね、はい、そうですね。さあ枚数をかけて対応します。このあたりご覧いただくと、今あの印カラーリングがない印が言ってるんです。これコンピューターが言ってるということになります。そうですね。で青の印がついているところが実際のプレイヤーが動かしている選手、コンピューターに活かしたりとか実際人間が動かしたり、このあたりもご覧いただくと面白いかもしれません。うん、さあ気づけばもう前半20分です。両者まだシュートがないですね。まあお互いちょっと相手の様子も見ながらなのかなというふうに思いますね。共に先ほどは勝利を収めているということで、いいイメージで試合には入れているかもしれません。さあベリースタッド選手右サイドを使ってくる。ボールは持ててはいるんですけどね、なかなかちょっと決定的なところまでいけないなというのはベリースタッド選手も感じているかなと思うので、ね、さあ左サイドから低いクロスを上げてきました、うん、危ないシーンでしたけれども、この辺りキックフェイントを使っていきます。右サイドからここ AI にディフェンスを出しますね、うん、これ本当に丁寧に中をねこれでもかというぐらい切ってますからね、勝選手。さあこの辺りいい守備でしたね、今のもねコンピューターに活かせながら自分でパスコースを切りつつ自分で対応するという、切り替えがすごくいいですね。この辺りちょっとパスがつながらないのが少し気になりますが、まあ、どうしてもやはりディフェンスに枚数をかけるとその分前の薄さ、まあ、上がりを待ってあそこで中盤でキープをしながらうまいこと時間を使っていきたいと思うんですけども、はい、少し中盤でボールをキープできていません。そうですね、ここからですね、まあ、1回溜めて上がりを待ってムヒタリアンからさあいい形です。なかなかちょっと攻めに、ね、人数をかけられてないんで、さあどうだ、うーん、一人一人の、ね、ドリブルでどれだけちょっと間を作れるかということが鍵になってそうですよね。さあコーナーキックです。ニアを狙ってきた、いや今の欲しいですね。結構あのニアへの速いボールに対して日本人の選手などはね結構正面にボールを立たせて切ったりするんですけど、そこをやってこなかったのでそのボールを蹴っていったというような形でしたね。さあこの辺りうまいドリブルです、うん、さあこワンタッチで剥がしていく、ラストパスが通りません、まあ、今のようなドリブルの形をどんどん作っていかないといけないですよね。今少しいいシーンがありましたもんね、
さあ浮かした球落として中野選手につながるが打てない、こぼれ球戻してドア、シュートを打ってきましたが、これはキーパーしっかりとブロックしています。そうですね、ここでね奪えたのは結構ラッキーだったかなと思うんですけど、その後のねちょっとシュートがね、こういったセットプレーでね1点取ると大きいんで奪っていきたいですね。さあこれもニア空いてます、決めてきた、やはりこの形ずっと狙ってるんで、このニアを使ってきました、ここはちょっと切らないといけなかったかなと思うんですけど、まあ、割と日本代表戦の時はあそこ1枚立たせて塞いでくる選手が多かったんですけど、ベリースタッド選手ここが空いていますので、うまいことをそこを使ってラスピア選手決めてきました。まあ、あえて立たせなかったのか、それかそもそもこういったのはやはり ある程度流行りっていうのもあるので、日本国内では当たり前だけども、海外の選手からしたら今のは何だっていうような技もところどころ出てくるかなと思うんで、あんまり我々が喋ると手の内公開することになっちゃうかもしれない。でもただ一回やってればね、多分もうすぐ分かると思うんで皆さん次は立たしてくるかもしれないですね。まあ、ただ技術のいるシュートでしたよ、簡単そうに見えて。そうですね、はい、もちろん難しいシュートですから、よく決めたというところでしょう、大変ですね。解説が解説をしすぎると相手に手の内をバラすまあ日本語ならどこまで伝わってるか分かりませんけども、まあまあでもね、この辺のレベルになってくると皆さん一点見るだけでね、今のこういうプレーを選択してるなっていうのは分かるんで、今日は各国の選手は通訳さんを連れてきてるんですけども、この辺りは通訳してないんですけどね、大丈夫ですよね。まあしないかもしれないですけどねさあ1対0の前半折り返しました。あ、タツペア選手、はい、フォーバックですね。そうですね、まあ、なんだこのフォーメーションは。最近はこの形よく使われてて 4-3、まあ、4-3-3 なんですけど、中盤に、ね、枚数を大きすぎないで、ちょっと選手がこう渋滞してしまうのを避けるために1枚こうサイドに置いて、まあ、ちょっと苦しくなった時にそのサイドハーフに預けることによって、またちょっと中を生かしやすくするというような、まあ、使い方をしてますね、タツペア選手。先ほど試合前に伺った時は5バックで行くと聞いたんですけども、実況を欺くという見事な、まあ、いろんなのもあるよね、その、まあ、これまでの試合だとか、1試合目戦ってみてとかあるのかもしれませんけど、はい、さあこの時間はベリースタッド選手のコーナーキックになります。中入れてきた、前につないで、この辺りうまくつなぎながら味方の上がりを待ちます。そうですね、セットプレーで1点は取れたものの、ちょっとね攻撃のところでベリーサント選手にね、パスコース切られているシーンが少し多いので、その辺をねどう考えていくかですよね、ガツキア選手。もう少し多分中盤でボール回して自分のリズムにしていきたいところですかね。まあ、それこそ先ほどフォーメーション見ても分かる通り、そのサイドハーフの選手がある程度フリーになってくると思うので、そこをね今度効果的に使っていければいいんじゃないかなと思うんですけどね。さあこの辺りもしっかり対応しています。ここからですね、ラガゼット前を向いて、この辺りパス回してじっくりと中盤から作っていきます。ドリブルで持ち運んで左サイド駆け上がってくる。あ、いいタイミングですね。裏への飛び出し、中に、つながればシュートチャンスが生まれるかというところですが、引き続きポジションをカツピア選手、これクリアします。さあこぼれ球、ベリースタッドン選手がちょっと嫌な形ですね。どう仕掛ける、左サイドから大きく使ってきて裏へのスペースも見える、ドリブルで仕掛けるか、左サイド戻してどうする、ペナルティーエリアの中に入ってきた、打たせたくないがナイスキーパー、こぼれ球。いやー今のはね、いや守り方悪くなくて、相手のシュートもそんなに、ね、いい体勢で打たせないっていう風には守れてたんですけど、ただちょっとね最後嫌なところにこぼれてしまいましたね、最後の最後で。ただその前のね、カウンターのシーンといいますか、ベリーサット選手は本当に有利な、まあ、攻撃の枚数の有利を取ってたので、そこまでの形の作り方ですよね。ここもね、ちょっと相手のディフェンスの人数揃ってる中で、うまくドリブルを使いながらパスコースをこじ開けて、よく最後まで繋いだのかなというふうに思いましたね。このシュートですよね、これは結構ね、まあ打たせても仕方ないかなというような体勢だったと思うんですけどね。まあ、この1点はもう仕方がないと、ただまあそこのパスをやはり出させてしまうと、ああいうふうにああいったことが起こってしまうので、まあ、シュートを打たせないというような守り方が
できればベストなんですけどね、難しいですよね、あの辺り。さあここで交代のカードを切ってきますかね、まあ、相手からしたらこういったフォーメーション慣れてないかなと思うんで、そこを生かしてい、いければいいんですけどね。ちょっとまだあの辺のサイドハーフがまだ効果的に来たなというようなシーンが見られてないんでね。さあトレーラーとウェルベック入れてきましたけども、この辺りはどういうことが伺えますか。まあ、トレーラーではまあ一旦この守備、その辺 の, あの守備の戻りが遅くなってしまう、困るので、はい、そこはまあもちろん変えるのと、うん、まあ、ウェルベックはもちろんスーパーサブ、まあ、後半から投入するとすごくあの能力が上がるので、はい、まあ、そこはもう皆さん入れていく、そこをそのキーとなるサイドハーフのポジションに入れたのかなというふうに思いますね。左サイドからなんとか攻撃を形成したいというところですね。あとはもちろんああいった変則的なフォーメーションになってしまうと逆側のサイドやはりちょっとなかなか攻撃がうまく連携取れないので、ね、得意な方で攻めていくということが大事ですね。スーパーサブのスキルを持っている選手というのは、はい、後半から投入するとやはり大きくその活躍する能力値みたいなところも変わってきますか。あ、そうですね、中のステータスが実際変わってて本当にそれはもう使用感といいますか、実際に動かしてみると先発で出すのと途中から出すのとでは全然動きが違う、ね、はい、あ、さあチャンスになる、細かいパス回しから、うん、あ、いや、いいんですけどね、シュートまでの姿勢は、ああいったところ思い切って打っていくのはいいかなと思いますけどね。さあ66分です。さあこの辺り中盤からしっかりとボールを奪えて前に、ああいいですね、ボールを送りながら細かいパス回しで続いてくる、左サイドから打てるか、とチェフ正面、ちょっとねチェフになかなか苦しめられてますね、勝木選手。逆にあの辺りもう一つ二つアイディアを出してシュートコースうまいことサイドを狙ってきて、はい、ってこないとチェフからなかなか得点を奪えないかもしれません、ね、はい、さあこれもチャンスになりそうな形だ。杉谷選手も結構リードしているときは、ね、あの辺りその最後まで完璧に点を取る形を作るのは上手なんですけども、今ちょっとどうしても1点が欲しいという気持ちも出て打てるところで打っていくんでしょうね。さあこれ左サイドフリーにしてしまった、ディフェンスが1枚後手に遅れるが、ここはクリアしてきました。怖いですね、あの辺のサイドからのクロスボールというのは。さあ勝谷選手はまだ交代枠あと1枚を残してますが、まあ、ただ体力のことも考えて、あ、そうですね、ボランチのグエントジと書いてきましたね。このウィニングイレブン2019モデルは割と中盤の選手のスタミナの減りが早いということで、はいはい、まあ、やはりこのアーセナル使っている方は真ん中の選手を変えてくるケースが多いですよね。まあ、どうしても中盤の選手の体力がないとディフェンスの時 に, あの本当にディフェンスの4枚だけで守らないといけないというような状況も出てくるので、そうなってしまうとね、守りきれないと思うので、やはり中盤の 体力の減った選手を変えるというのは一つ大事なのかなと思いますね。さあベリースタッド選手、左サイドからじわりじわりと中を伺ってくる、次にもたらす1点というのは両チームにとって非常に大きなものがあると思います、うん、さあロングフィード、これはない通るか、うん、まあ、この辺りから、ね、お互いの狙いというのは変わってくるでしょうね、本当に両者、まあ、唐揚げ選手だとどうでしょう、今同じグループにいて共に両者1位、はい、得失点差も同じというところで、同じというところで攻めるか守るか勝ち点1を取りに行くのか、はいはい、うん、まあ、僕は、ね、その辺の、まあ、もちろんあの今後のことも考えると、あのやはり勝ちっていうのがその後リズムに乗れるので、うん、まあ、ある程度どんな状況であっても引き分けのまま終わろうというような、まあ、ゲームプランというのはあまり選ばないかなと思います、ね、そうするとでも相手からすると前掛かりになったところをカウンターで狙う、はい、そうですね、そういうことも考えられますよね。その辺の難しさってのはやはりあるかなと思いますけどね。さあ両者頭の中でどんなことをどんな地図を描きながら戦っているんでしょうか。84分になるところ、大きなボールふわりと上がってきた、通ったが中の選手が1枚合いませんでした。狙いは良かったですね。そうですね、あのロングボールに対してね、あの本当にスペースに走らせて選手を、そのパスもあのつながれば
まあ、いい形でシュート打ってたんですけどね、そこうまく守ってましたね。あのあたりはフライスルーでコーナーで、あのフリーキック狙ってきてるんですかね。あの普通の丸ボタンだとは思うんですけども、まあ、あの辺のゲージの溜め方だったりとかの調整、うん、まあ、そして出した後に素早く選手をもう動かすといいますか、うん、が絶妙だった、またあのあたりのスペースに蹴ることによってちょっとキーパーもあまり出てこないんですよ実は。はい、割と狙えるエリアではあるんですかね。はい、なのでそこは分かった上での、まあ、一か八かというよりは結構狙いを持ってのプレーなのかなと思いますね。さあ89分です。ベリッサと右サイドからの仕掛け、うん、さあどのあたりの選手、ロングスローを狙ってきました。中に入れてきたボール、これは合いません。このこぼれ球を処理を気をつけなければいけない。あっと、いやこの時間帯に決められてしまうか。もしかするとベリースタッド選手からすると、まあ、あの辺のルーズになったところのボールを狙ってたかもしれませんね、はいはい、いや狙ってましたね、まあ、カツピア選手としてはもうはっきりこうこの時間帯になるべくこう遠くに伸ばしたいっていうのがあったんでしょうけど、ちょっとねヘディングだったので距離が出ずにね、もう時間帯もあったのでカスピア選手攻撃意識下げてもう守りきろうというふうにシフトチェンジはしてたんですが、ちょっとこういった形になってしまったというシーンでしたね。ベリースタッド選手からすると狙いがはまる形になって、ちょっとあのあたりであのヘディングでつなぎすぎようとすると相手になってしまうので、どこかでちょっとまあリスクはあると思うんですけど、一回トラップをしてしっかり足でボールを遠くまで蹴るということがまあ大事になってくるかなと思うんですけど、難しいですね。さあカツピーヤ選手は、まあ、残りワンプレーぐらいだと思いますけども、うん、3バックにして、もうこう守備は捨ててですね、前がかり6枚ですね、はい、まあ、ウィニングイレブンらしさといいますか、トレイラーがこの位置まで上がってくるというのはなかなかないですね、はい、さあラストワンプレーいけるか。そうですね、まだ若干時間あるのでこれを奪われなければ、うん、最後さあ細かくつないで、相当選手が前掛かりになってますが、いやさあこぼれ球どうだ、あるんじゃないですかこれは、あるぞ、いやいや今のね、もしかしたらあるんじゃないかって思わせるようなシーンだったんですけど、さあホイッスル